この時間はラジオの前で乙女モード、乙女心シンドローム田村ゆかりです。新年明けましておめでとうございます。今年の抱負はだからみかんを5個食べる以外のこだ出てこないんですよ。もうじゃあ分かった分かった、リンゴを4つ食べる。4個か、結構多いな。まあ食べますよ、リンゴはね、日持ちもするしね、食べやすいですよ。あとまあそうね、だいたいお水に入れてしまうけど、まあ食べますよリンゴはね。だからもう今年の抱負はもうそれ以上のものはない。だって、そんなのなんかさ、できもしないことを言いたくない。だからできることしか言わないから、抱負でもなんでもないよね。もうお正月になっちゃったんだね。もうなんだったらお正月も過ぎてさ、もう七草がゆって7日でしょ。だからやっぱ七草がゆの日とかだもんね。今年のさお正月ってなんかカレンダーがちょっとなんつうの、まあ、微妙という言い方はどうなのか分かんないけど、なんか結構短くしか取れない感じじゃない。金土日31、1、2、そうだよねってなっちゃうと、もうやっぱ4日ぐらいからもう会社とかやっててもおかしくないよね。だから短い感じ。土日が入っちゃってるからか、土日がはみ出てくれてればその分もなんか休みがくっついてるのに、その 1,2 のところに来ちゃってるもんね、土日がね。それはさ振り替えはないわけ。土曜日に元旦来たから振り替えみたいなのはないんだ。祝日、あ、日曜日に来たらある、ある、ある。来年はえ、なんかさカレンダーって1日ずつずれていくじゃんね。来年はもしかしたら、ね、だでもさちょっと待って、なんか4年に1回ぐらいなんかワープするときあるでしょ。1日4年に1回かな、ウルード氏が来てさなんかワープするときあんのよ急に。今年がワープの年だったんじゃない、なんかオリンピックの年にワープな気が、あ、違う、今年オリンピックの年だった、今年っていうか2021。え、どういうこと、ちょっと意味が分かりません。来年は2023年は1月2が振り返え、2に振り返られても2はもともと休みなんだよ。そういうことじゃないんだよな、なんかもっとさ、なんか4とかさ5とかさ、そういうとこに振り返ってくれないと、それはもうなんか疑似振り返ですよ。なんかもう振り返った振り返った体のやつだから、そういうことじゃないんだよな。分かってほしいこの気持ち。あ、おせちとか食べたのかな、ゆかり。あと黒豆とか、あと栗きんとんという名の芋。それでは今夜もゆかりの乙女心にお付き合いください。この番組はカナリアの提供でお送りします。改めましてこんばんは、田村ゆかりです。もうさお正月の話なんかまだ全然できないんですけど、コーヒーあんまし得意じゃないんだけど、ただまあ多分甘くなってれば飲んだりできるの。だからそのお家で作ってるコーヒーゼリーとかも、まあ、練乳かけるからさ、まあ、食べれたりとか、あとね最初からちょっとコーヒーの中にほんの少しお砂糖入れたりとかねして作ってるから、まあ、食べれるんだけど、最近ってほどでもないんだけど、その自販機で売ってるカフェラテなのかな、あれカフェオレカフェラテどっち、どう違うの、カフェラテとカフェオレって同じ、
お礼はあれでしょ、割ってるやつだよね。同じなの？え、お礼はフランス語で、ラテはイギリス、あ、イタリア全然違った。あ、そうなんだ、一緒なのか。でね、そのなんかそのカフェオレだかカフェラテだか知らんけども、その気に入ってるやつがあってさ、でそれを自販機で買ったわけ。 QR のあそこの自販機に入ってるやつですよ。そしたらさ、アプリにさ1本あげますって出てきて、もう1本あげますよって出てきたわけで、おほーって思って、これもらうべと思ってさ、そのチケット使ってもう1本ガシャンって買ったわけでさ、毎回強欲じゃん。だからさ、先着って書いてあったから、え、これ無限にいけるのではと思ってさ、もう1本買ったわけ。うん、そしたらね、なんかもう券くれなくてさ、なんか、まあ、よく見たら1人1回までって書いてあったから、なんか別に損したとかはないんだけどさ、うーん、まあそりゃそうだよ、そりゃ1人1回までだよ、じゃないとゆかりみたいな人が100万本とか買っちゃうから。うん、そうなんだよね、まあ、そう、欲に目がくらんじゃってで、まあ、ただ自分の中でね、とはいえ確かに1本無料になったけど、2本買っちゃったせいで無料分がその半分になっちゃってるから、まあ、多少損はしてるんだけども、ただあそこのさ、 QR のあそこの自販機ってさ、結構さ他の商品金額がさ安く売ってるでしょ。だからこうカフェオレも多分安いに違いないって思ってさ、で、まあ、まあ安く買えたし、まあ別にいっかって、でコンビニであんましゆかり見かけないしって思ってさ、まあいやいやと思って、で帰りにコンビニ寄ったらさ、あやがさ、ゆかりさんこれあるじゃん、売ってるもん、私知ってるもん、売ってるのっつって教えてくれてさ、あとさ言っていい、こっちの方が安いね、しかもね、そこも1本買ったら1本くれたの。だからもうゆかり大損だよね。もうこれが有馬記念だったらもう馬券パーって投げてるやつだよ。外れたパーってやってるやつよ。いや、びっくりしたな。なんであのカフェオレだけ、まあ多分定価なんだろうね、高いっていうことはないだろうからさ、定価でさ、かつコンビニの方が安売りしてるっていう。だから手元には、だからもうコンビニでは買わなかったのよ、その負け確定になっちゃうからさ、だから買わなかったから、手元にはだから3本だったんだけどね。でもなんかこんなこともあるんだなって思ってね、ちょっと景気の悪い話しちゃったわね。そういうことじゃないと思う、多分景気の話じゃないと思うんだけど、なんかやっぱさ、うーん、なんか欲に目がくらんじゃったんだよな。でも欲しかったんだよ、自販機の値段なぜ変わる？え、どういうこと？自販機の値段安かったり高かったり。なんかでもあそこの自販機はさ、あのコーヒーの商品は多分定価だけど、あともしかしたら栄養ドリンクも結構定価かもしんないけどさ、お茶類はさ明らかに安いじゃんね。騙された。もうこの騙しはね、ルロの時以来の騙しですよ。あやたか買ったつもりなのにルロがどんどん出てくる時の、あの時以来の騙しだと思うんだよね。ちょっとでもルロ思い出しちゃったもん、なんか両片手にさ、こうさ、お茶抱えてる感じが。お茶じゃないや、コーヒーか。でもまあちょっと楽しかったから、まあ別にいいんですけどね、アトラクションみたいで楽しかったんで。むしろさ、なんでコンビニで安く売ってたのかの方が気になるけどね。うん、別に期限の問題とかでもなさそうだったから、まあ、ただ最近ねコンビニも値引きしたりとかってね、やっぱそう、もったいない、売れなくなっちゃうともったいないから値引きしたりとかしてるから、それでなのかなっていう気はしなくはないけどね。あとはさ、コンビニでさ、やっぱりコンビニの話好きな、ちょっと前に話題になってたさ、白米とソーセージしか入ってないお弁当あったじゃん。まああれお弁当って言ってるけど、本当はまあ意図的には、買う人の意図的にはお惣菜とかも別個で買ってっていう買い方が多いみたいなんだけどさ、あれのソーセージがついに消えたって書いてあってさ、もう本当に白米とおかかみたいなやつ別添えなのかな、しかない
お弁当という、まあ白米だよねだからねがさ販売されててさ、でなんか、まあ、友達が送ってきたのはなんだこれっていうので送ってきたんだけど、からもその販売側の意図もさなんとなくもうあの見て知ってたから、ワールドビジネスサテライトで見て知ってたからさ、まあそこには別にいやこれってこういう理由なんだよとかっていうのをさちょっとドヤでさ教えてあげたりしたんだけどね。あのゆかり、ほか弁って言われてるお店あるじゃん、ホットモット、それがそうだ、ホットモットのさのり弁がさ、のり弁界の中で一番やっぱ好きなわけでね。ただご飯全部食べきれなかったりするのね。でさ、たまにお家にご飯がある時、もうご飯炊いちゃって冷凍してる時とかにね、ホットモットでフライと磯辺揚げとあとなんかわかんない、なんか上に乗ってる系のやつを買ってね、きんぴらは買わなかったけどなんかそれ系のやつを買って、自分で海苔弁作ったことあんの。でもさ、ホットモットでお惣菜買ってるからもうホットモットなのうちにホットモットやってきちゃったのよただね、そのおかかが興奮して咳出ちゃったもんおかかがやっぱその鰹節を自分で醤油でさ味付けてやって、あとまあ海苔がさ平たい海苔がまあ、あるんだけど味がついてないからやだなと思ってさ、もみのりを敷いちゃったから、まあ、ちょっと味濃い感じになっちゃったんだけどさ、そのおかかの醤油の配分がさ結構難しくてドバって出ちゃって、でもうちょっとなんか甘い感じのねおかかがあるといいなって思ってた矢先のその白米とおかかのやつよ。これもうだからもうお家にホットモットどうぞのやつよ。隣にホットモットあったらもっといいのにね。でもさちょっと待って、コンビニでご飯買ってホットモットでお惣菜買うんだったらホットモットでいいわ、本当も最初からホットモットに頼んだ方が正解のホットモットやってくるからそっちでよかっためっちゃひらめいたって今思ったんだけど、そうかそれでよかったのかなかなか難しいところだないやでもさ、他のところののり弁も食べるし美味しいなって思うけどさ、なんだろうね、やっぱ慣れなのかな。ホットモットね、あとホットモットのそのあれなんだろう、スティックチキンみたいなやつがあってさ、サイドメニューにそれにねスパイスって書いてある粉を入れてシャカシャカ振って食べるやつあるのね。でさ、だからそのスパイスがめちゃくちゃ好きで、この話したっけ、してないでね。なんで好きかっていうと、昔その福岡のだからそのホットモットの前身なのかな、ほっかほか亭だよねだからね、ほっかほか亭で唐揚げ弁当を買うとそのスパイスにすごく似たスパイスがついてて、それをふりかけて、あとまあレモンのなんかこう汁みたいなのもついてて、なんかどっちの味でも楽しめるよみたいな感じのお弁当だったわけ、そのほっかほっか亭のやつが。でさ、その粉を大人になって久しく食べてなかったのにホットモットで出会っちゃったからさ、うわーこのスパイスだと思って、もう小学校の時の感じがブワーって出てきて、だもう思い出値もあるからさ大好きでさ、なんとかしてあの粉をたくさん手に入れる方法ないのかなって思ってさ、すっごい検索したらさ、あの粉20円ぐらいでホットモットで売ってくれるのよ。だからまあちょっと多めにくださいって言って、まあもちろんお金払うんだけどさ、売ってくれるからさ。でもね、なんか10個くださいとは言えないわけ、なんか恥ずかしくてちょっとだからまあもう買ったものに対してのかける、だからプラス1ぐらいでしか言えないからさ、だからわざわざそのチキンも10本入りと5本入りがあるんだけど、10本入りだったら多分あの粉1個しかつかないだろうなって思って、5本入りのやつを2個買うでしょ、そしたら粉2個ついてくんじゃん。でプラス11だからもうその時点で粉を4つ手に入れることができるわけで、なんかちょっとホクホクしながらさ帰ってさ、意外と賞味期限短くって、あの粉
まあ、ただまあ粉だからまあ気にはしてないんだけどさ。でなんかこう買ったチキンは55だからまあ10じゃん。さあもう一食単にして一袋に10入れて、粉はもう1個しか使わない。残り3粉が残る。だこの3個の粉を他のものにかけて楽しむことができる。だからもうちょっとなんていうんだろう、大人買いみたいな感じ。もう何にって、もうそりゃ、うん、唐揚げよ結局唐揚げにしかかけてないないんじゃんって今思ったけどあとはまあカップ麺とかのさ、長崎ちゃんぽんのさカップ麺がやっぱり好きなんだけど、なんかスパイスついてるんだけどちょっとスパイス足りないなって思うわけ。もうちょっとスパイシーな方が好きだなって思うからさ、それにちょっと入れたりとかってしてね、楽しんでるけど、あの粉ばっかし書いて、本当はよ、ほっともっと言ってスパイスくださいって言って帰りたいぐらい。でも多分それ許されないと思うんだよ。なんかなんでってなるでしょ、スパイス屋じゃねえんだぞってなるでしょ多分だからそこはグッて我慢して、ちょっとこうチキン買ったりはするけどね。どんな味、いやそれはもうね、小学校の時の福岡の夏休みの味よ夏休みの味よ、そりゃ。だからもうファンタのなんかちょっと変わったやつの味と一緒よ。九州にしかない系のさあるでしょ多分、なんかこう南国っぽい味のなんかあるのよ、ルロみたいなやつが、南国系のやつもうあれな。あとあのチキン南蛮はまあ今さ割とどこにでもあるけど、昔はなんかね宮崎の方とかにしか、地域限定メニューとかでさなんかあったでしょ、九州だけとかにね。なんかその感じよね。だからもうあのスパイスだけは売ってほしい本当は。お弁当ももちろん好きよ、食べたいよ。でもあのスパイスを本当は持ち歩きたいんだよね。ゆかりさ、塩とかさ、あ今持ってるかな、もしかしたらあるかもしれない。塩さ持ち歩いてるわけよ。ほら塩ね、このなんていうのこれ、白い塩、白い塩って何ちょっとでもさ茶色いよねこの塩ね、なんか海水のなんていうの、も文字塩っていうやつをね、まあ、持ち歩いてるんですけどね。なんかこう飲食店とかで、なんだ塩で食べたいものとかがあった時に出したりする。まあお店でもらえたらそれを使うんだけど、もらえなかったりした時にスパイス、そうだからスパイス入れたいのよここに。でもさお店からしたらさ、そんなやつ来んなって思うと思うのなんかスパイス持参してくるやつは家で食べろよって思う気もすんのよ。だからまあちょっとあんまし良くないから、まあ、こっそり出したりはしてるんだけど好きだよね。だからあのバーベキューとかの時にかけたいよねスパイスね。豚肉とかにかけたい。はあ、美味しそうだな。それではここで一曲聴いてください。現在発売中のニューアルバム合言葉より田村ゆかりでケセラセラ。気をつけば同じ顔、好きも嫌いもあなた度胸に見つかりたがってる。ほどなくしてから思った昨日と同じ朝が迎えに来て、めくれにうずめた吐息と好き。ケセラケラって言ってみた、少し震えた唇を噛みしめてまたあなたを思い知る。ため息に消えないでたった日が訪れて
得する姫、損する姫。生活の知恵という名の横着で成功して得したり失敗して損したり、あなたの横着技を教えてもらうコーナーです。それでは紹介していきましょう。ゆいげつさん、バターはそのまま冷蔵庫に保存するのではなく、すべて適当に切って、それらをラップでくるんでジップロックに入れて冷凍して、使う時に使う分だけすぐ使えるようにしていたのですが、最近それもめんどくさくなって、バターをそのまま冷凍して使う時におろし金で凍ったバターを削って使うようになりました。おろした冷凍バターはすぐ溶けるので時短にもなってお得だと思います。はあ、判定します。これはもしかしたらちょっと得かもしんないな。ただおろし金に触れる部分はいいけど、ちょっと持ち手のところがちょっと手が触れないようにするのがちょっと難しいかもなとは思う。でもなんかちょっといいね、これね、いいなと思った。ただ怒り、バター切るの割と好きなんだよね。なんかね、割となんか近いところで切れたら気持ちいいじゃん。 5g 必要な時にスンって切って、5だった時になんかひよいって思うじゃん。ひよいってだ、結構好き。ただ怒りは最近ちょっとめんどくさくって、今まではブロックのバターを買って切って使ってたんだけど、あのね、パンに塗る用みたいなちょっとちっちゃめのバターをアイスクリームのスプーンで取ってる最近は適当に。ただ本当は一番好きだったのは、もう最初からブロックになって紙に包んであるバターがあって、それを通販で買ったりして使ってたんだけど、それがね 10g だったらベストなのに 8g なんだよね。そうなんだ、確か8だったと思うんだよな。だからまあそこまで正確にしなくてもいいんだけど、なんかさ、心情的にさ、もう食いしん坊だからさ、 5g 必要な時の 8g は許せるんだけど、 10g 必要だった時って 16g になっちゃうじゃん。それはねちょっと多すぎるなって思っちゃって、かといって 8g だと全然足りないって思っちゃうわけだから難しかったんだよな。でもあのバターはね結構好きなんだよな。皆さんのお茶エピソード教えてください。お便りお待ちしています。それではここで1曲聴いてください。現在発売中のニューアルバム合言葉より、田村ゆかりでちょっとだけ悪い子。なんだかウィンクもイメージョンね、大屈は I don't know、 ハートにピントを絞って、
どそろそろお別れのお時間です。番組では皆さんからのお便りをお待ちしています。メールアドレスはゆかりん @joqr.net yukarin@joqr.net です。あのさ、レーズンバターってあるじゃん、あれはどういう時に使用するものなの？あれそのまま食べるやつ？レーズンバターってそのまま食べるんだ。もしかして バターの味ちょっと違うのかなってね。ああ、だからそのルパンみたいなことね。それはなんとなくわかるんだけど、そうなんだ、贅沢ね。それでは来週も乙女モードな時間過ごしましょうね。この番組はカナリアの提供でお送りしました。No.